田ズームズームスタジアム広島です。広島東洋カープ対北海道日本ハムファイターズ、このゲームの模様をお送りいたします。カープの先発は大竹、対するファイターズの先発は吉川、以上の両先発。さあ、まもなく試合開始となります。さあ、注目の立ち上がり、ファイターズの攻撃、先頭バッターは糸井。第9投げた、菊池噛んだ、アウト、ワンアウト。バッターは2番小谷の。第9投げた、アウトロー、際どい球、ボール。投げた、チェンジアップ、打った、追いついた。左バッターボックスは3番田中。第9投げた、空振り。さあ、次の投球打って、これは平凡な当たり、ショートボールを掴んだ、アウト。これで3アウト。大竹、無難な立ち上がりです。ファイターズこの回無得点です。これからカープの攻撃に入ります。トップバッターは赤松。鈍いゴロ、金子ボールを掴んだ、アウト。初球から打って出ましたが、ヒットを放つことはできませんでした。初球は空振り。投げた、打った、ワンバウンドボールを取った、アウト。バッターは3番そよぎ。第9投げた、ボール外れました。これは完全なボール球。第2球、空振り。これは完全に振り遅れ。投げた、ボール。カウントは2ボール1ストライク。次は4球目、落ちるスライダー、ストライク。カウントは2ボール2ストライク。さあ、投球5球目、打ちました、ヒット。さあ、ツーアウトから先制のランナーが出ました。投げた、外角高め、ボール。第2球投げた、あっと、とんでもないボール、キャッチャー取れない。第3球を投げた、決まった、ストライク。さあ、4球目、カーブはボール、外角低め。投げた、空振り。少し迷ったか。投げた、一塁ランナー自動的にスタートします。第9投げた、スライダーボール。第2球投げた、空振り。タイミング合いません。投げた、変化球はアウトローへ、ボール。第4球は打ちました、セカンド、これは守備範囲内、アウト。3アウトです。ランナー2人残塁です。1回の裏が終わりまして、0対0、カープ一瞬でチャンスが消えてしまいました。これからファイターズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは中田、ストライク。さあ、次の投球、打った、掴みました、大竹、ショートライナーに打ち取りました。さあ、1球目、内角高め、ボール。投げた、空振り。カウント1ボール1ストライク。第3球、変化球打った、センター前ヒット、クリーンヒットです。さあ、ワンアウトから先制のランナーが出ました。投げた、変化球、ストライク、アウトコースへ。初球まずは入れてきました。投げた、空振り。バッター追い込まれました。ファーストランナーをちらっと見て、第3球、外へ逃げるスライダー、空振り三振。大竹、見事なピッチングです。空振り、タイミング合いません。投げた、これはボール、ストレート外れて、ワンボールワンストライク。
一塁へ牽制球を送ります。セーフ。投げた。空振り。変化球できました。第4球を投げた。高速スライダー。空振り三振。ファイターズ2者連続三振に打ち取られました。2回の表が終わって両チーム無得点です。これからカープの攻撃に入ります。先頭バッターは6番堂林。ボール。投げた。外角高め外れてボール。第3球を投げた。ストライク決まった。これは完全に振り遅れ。投げた。インサイド決まってストライク。カウント2ボール2ストライクです。さあ投球5球目打ちました。打球は左中間に上がった。ここは追いつきました。ワンアウトです。第9投げた。完全に外れた。ボール。第2球投げた。ボール。投げた。ぐーんと伸びていく。よう交代。センター追っていった。センターの後ろワンバウンドヒットになった。天谷ツーベースを放ちました。ここでバッターは石原。第9ボール。まずはインコース。二塁へ牽制を送ります。セーフ。二塁はセーフ。縦のスライダー空振り。少し迷ったか。セカンドランナーちらっと見た。第3球を投げた。見送ってストライク。第4球を投げた。ストレートはボール。投げた。変化球打った。セカンドこれは守備範囲内。アウト。バッターはピッチャー大竹。投げた。外れた。ボール。まずはスライダーから入ってきました。第2球投げた。インロー際どい球。ボール。カウンター2ボール。第3球ストライク。投げた。打った。飛びつく。これはヒットになります。三塁ランナー今ホームイン。カープ1点先制。ツーアウトランナー一塁となりまして赤松。最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。投げた。インサイドボール。ファーストランナーをちらっと見て第3球は見送ってストライク。追い込まれました。ファーストランナーをちらっと見て投げた。打った。一二塁間のあたり抜いていった。大竹二塁でストップ。さあツーアウトランナー一塁二塁とチャンスを広げました。スライダー空振り。タイミング合いません。さあ次の投球これもしかし空振り。投球は3球目。第4球を投げた。ボール。次は5球目。投げた。見逃しの三振。2回の裏が終わりまして1対0カープ先制点を挙げています。3回の表1点を追いかけますファイターズの攻撃。先頭バッターは8番鶴岡。第2球投げた。ボール。投げた。決まってストライク。第4球を投げた。決まったストライク。投げた。打ちました。いい当たり。飛びついた。ヒット。ファイターズ同点のチャンスを迎えます。投げた。ボール。肩越しにランナー見た。第2球投げた。ボール。際どいところ。第3球は決まってストライク。
次が4球目。投げた。外野前進です。空振り三振。大竹この試合3つ目の三振を奪いました。第9投げた膝元、直球は外れてボール。第2球投げた、ボール。カウンター2ボール。ファーストランナーをちらっと見て投げた、決まった。ストライク、タイミング合いません。第4球を投げた、またも空振り。これは完全に振り遅れ、変化球できました。5球目になります。投げた、ファール。次は6球目投げた、アウトコース高め、はい、見逃し三振。ファーストランナーをちらっと見て、まずは一塁牽制、セーブ。投げた、これは引っ掛けた、内野ゴロ、アウト。スリーアウトになりました。ファーストランナー残塁。3回の表が終わって1対0、カープ1点リードは変わりません。カープこの回はクリーンアップからの攻撃になります。先ほどヒットを放っている末置、第2球アウトロー、際どい球、ボール。投げた、決まった。ストライク、追い込んでいます。投げた、打ったいい当たりだ、ヒット。スロギ2打席連続ヒット。初球はボール外れました。ファーストランナーをちらっと見て、第2球投げた、直球ストライク、アウトコースへ。今度はまっすぐできました。投げた、ボール。カウンター2ボール1ストライクです。投げた、直球ストライク、近め厳しいところ。投げた、打った、痛烈な当たり。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。センター追っていった、センター後方、ワンバウンドヒットになった。向井ツーベースヒット、ワンアウトランナー二塁三塁に変わります。さあ追加点の、セカンドこれは守備範囲内、アウト。初球打ちはアウトです。投げた、ボール。投げた、ボール。カウンター2ボール。第3球を投げた、ボール。第4球を投げた、真ん中見逃してストライク。サードランナーちらってみた、投げた、引っ張った、ライトへ行った、一二塁間ライナーで破った。続いて二塁ランナーも今ホームイン。ツーアウトランナー一塁となりまして、石原、最初のバッターボックスはセカンドゴロに倒れています。盗塁成功、際どいタイミングです。第2球投げた、カーブはボール、はっきりしたボール球。投げた、ストレートはボール。カウンター2ボール1ストライクです。次は4球目、ストライク。さあ投球5球目、打ちました、いい当たり、レフト前クリーンヒット。さあ2アウトランナー1塁3塁とチャンスを広げました。さあ1球目外れた、ボール。一塁牽制、セーフ。第2球投げた、見送ってボール。カウンター2ボールのストライク。投げた、ストレート打ちました、サード左、二塁アウト。序盤終了しまして3対0、吉川この回さらに2点を失いました。ゲームは中盤4回に入ります。この回のトップバッターは田中、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。第2球、高速スライダー空振り。第3球を投げた、変化球ストライク、高め。
さあ4球目ボール外れました。膝元際どいところ、5球目になります。投げた、外れた、ボール、大きく外れました。次の球がラストボール、投げた、変化球、空振り三振、大竹今日早くも5つ目の三振。第9球ボール、投げた、ボール、投げた、3球目はストライク、ストレートでグイグイ押してきます。第4球を投げた、先ほどヒットを放っている稲葉、投げた、ボール、第2球決まった、ストライク、少し迷ったか。第3球を投げた、ファールボール。次は4球目、インローへ、変化球外れてボール、カウントは2ボール2ストライク、投げた、見送ってボール、カウントは3ボール2ストライク。第6球を投げた、これは外れてフォアボール、大竹今日初めてのフォアボール。第9投げた、ストライク、タイミング合いません。投げた、低め、ボール、カウントは1ボール1ストライクです。第3球ストライク決まった、1ボール2ストライク、追い込んでいます。投げた、ボール、抵抗カウント、5球目になります。投げた、ヒットになります。ボールが転がる、稲葉3塁を狙う、稲葉一気にホームイン、一塁ランナーホームイン、ファイターズようやく1点を返しました。そしてバッターボックスは金子、第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。第2球空振り、バッター追い込まれました。振り返って2塁牽制球、セーフ、投げた、打った、痛烈な当たり、これもヒットになる、よう一気にホームイン、ようホームイン。バッターは8番鶴岡、ボール、投げ、第2球流し打ち、どうだ、これもヒットになります。金子2塁でストップ、バッターはピッチャー吉川、まずは2塁牽制、2塁セーフ、投げた、低めいっぱい、ストライク、まずは初球決めてきました。投げた、アウトコース高め、ボール、第3球を投げた、シュートは空振り、次は4球目、流し打ち、三遊間ライナーで破った、いいボールが返ってきた、セーフ。ここでバッターボックスは糸井、今日はセカンドゴロと三振。第9投げた、決まってストライク。さあ次の投球、打った、打球は右中間に上がった、取りました。4回の表が終わって3対3、ファイターズこの回3点返して同点としています。カープこの回は打順よく1番からの攻撃、先頭バッターは赤松、ボール、第2球投げた、プッシュバント、アウト。右バッターボックスには菊池、
今日はショートゴロと三振。決まった、ストライク。第2球投げた、ワンバウンド。菊池初安打、今日当たっている。そよき投げた、初球空振り。投げた、このボールも空振り。タイミング合いません。第3球を投げた、打った、これ投げ通過、2塁アウト、1塁もアウト、ダブルプレイ。4回までが終了しまして、3対3、カープ勝ち越しのチャンスを逃しました。ファイターズ、この回は2番からの好打順。先頭バッターは小屋への。今日はセンターフライとサードゴロ。投げた、直球ストライク、インローへ。追い込まれました。第3球。ボール、カウントワンボールツーストライク。第4球を投げた、ボール。さあ投球5球目、ストレート打ちました。そよき取った、アウト、ワンアウト。バッターは3番田中、今日はショートゴロと三振。初球は直球に送ってストライク、アウトロー決まってワンストライク。第2球外れました。投げた、ボール、カウンターツーボールワンストライクです。さあ4球目、打った、引っ張った、ライト前ヒット、クリーンヒットです。田中、今日初めてのヒットを放ちました。第1球投げた、ランナースタートを切った、オールイン成功、際どいタイミングです。第2球投げた、変化球見送ってストライク、カウントワンボールワンストライク。投げた、空振り、バッター追い込まれました。第4球を投げた、ショート右へのゴロ、グラブ弾いた、セカンドカバーに入る、 E のランプが灯っています。記録はエラー。第9投げた、空振り。第2球投げた、シュートはボール、インコースへ。第3球を投げた、外角高め、ボール。第4球を投げた、空振り。肩越しにランナー見た、ボール。第6球を投げた、空振り三振。大竹、この試合6つ目の三振を奪いました。バッターは6番陽、これが3度目のバッターボックス。投げた、打ちました、打球は左中間に上がった、取りました。結局ランナー2人残塁、5回の表が終わって3対3同点です。これからカープの攻撃に入ります。先頭バッターは4番エルドレッド、完全に外れた、ボール。さあ次の投球、ストライク、今度はカーブ。投げた、空振り、ストレートで押してきます。第4球を投げた、ボール外れました。投げた、打った、ライナー、ヒット、カープ勝ち越しのチャンスを迎えます。第9投げた、スライダーボール。投げた、縦のスライダー、ボール、低め、カウンター2ボールノーストライク。一塁へ1つ牽制球を送りました、セーフ、一塁はセーフ、真ん中にストライク、カウントは2ボール1ストライク。投げた、アウトサイド、ボール、カウントは3ボール1ストライク。
投げた、バントしました、アウト。ワンアウトランナー二塁に変わります。ここでバッターは堂林、今日はレフトフライとセカンドゴロ、これがヒットになります。エルドレッド一気にホームイン、エルドレッド今ホームイン。ワンアウトランナー一塁に変わります。今日ツーベースを打っている天谷、スライダーストライク。第2球投げた、ストレート見送ってストライク、投げた、外れた、ボール、カウントワンボールツーストライク。次が4球目、投げた、外角スライダー、見逃し三振。さあ1球目、外、ボール。第2球投げた、見送ってボール。投球は3球目、ストライク、カウントは2ボール1ストライク。次は4球目、空振り、これは完全に振り遅れ、投げた、空振り三振。最後は渾身のストレート。前半が終わりまして4対3、カープ1点勝ち越しです。大竹降板、岸本今日2番手としてマウンドに上がります。ゲームは後半に入ります。先頭バッターは7番金子、渾身のストレート空振り、少し迷ったか。第2球投げた、ストレートはボール、アウトローへ。第3球を投げた、落ちる球空振り、バッター追い込まれました。第4球を投げた、打ちました、いい当たり、打球は左中間に上がった、ヒット、ボールが点々と転がっている。金子二塁を狙う、金子ツーベース。ノーアウトランナー二塁となりまして、鶴岡一打同点のチャンス。第2球打った、ファール、投げた、セカンドボールを掴んだ、アウト、ワンアウト。ピンチヒッターは西川、一打同点の場面を迎えています。第9決まってストライク。6回の表ファイターズの攻撃、投げた、ボール、完全なボール球。次は4球目、ぐんぐん伸びていく、入った入った、ホームラン、代打逆転ツーランホームラン。ヒットを逃しませんでした、痛恨の一撃、代打の一振りで逆転。チームメートが迎えます。打順は1番に帰って糸井、ここまでヒットがありません。第9投げた、アットプッシュバントだ、アウト。右バッターボックスは2番の小屋の、ここまでノーヒット、落として空振り。投げた、ボール、内角へ。第3球を投げた、決まった、ストライク、追い込まれました。投げた、打ちました、あっと弾いた、ヒット。バッターは3番田中、ここまでヒットは1本、ボール。第2球投げた、ボール、低め。第3球インコースへ変化球、ボール。次は4球目、決まってストライク。ツーアウトランナー一塁、セーフ。投げた、田中、選んでフォアボール。さあ追加点のチャンスに勝った中田。さあ1球目、アウトコース低め、外れてボール。
落ちるボールは空振り。タイミング合いません。投げた。変化球ストライク。低め。カウントワンボールツーストライク。セカンドランナーチラッと見た。さあ4球目。三振。6回の表が終わって5対4。ファイターズ逆転に成功しました。吉川マウンドを降りまして、モルケ今日2人目のピッチャーとして登板です。カープこの回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターピッチャー岸本。投げた。打ちました。ショート取った。アウト。ワンアウトです。打順はトップに帰って赤松。第9投げた。空振り。第2球投げた。アウトコース。ストレートは外れてボール。第3球を投げた。チェンジアップはボール。第4球を投げた。よう追いかける。掴んでツーアウトになります。先ほどヒットを放っている菊池。投げた。ボール。アウトコース低め、際どいところ。投げた。セーフティーバント。アウト。最後はバント失敗で終わりました。中盤まで終了しまして5対4。ファイターズ1点リードは変わりません。試合は終盤7回に入ります。先頭バッターは5番稲葉。ストライク。第2球ストライク。低め。岸本まずは簡単に追い込んでいます。第3球を投げた。ボール。さあ4球目。ボール。カウントは2ボール2ストライク。マウンド上は2人目岸本。センター前ヒット。クリーンヒットです。さあノーアウトのランナーが出ました。ファイターズ代走を起用します。中島一塁に入りました。右バッターボックスは陽。今日はヒットは1本。打った。取りました。これでワンアウト。ランナーは一塁変わりません。先ほどアウト。今日ヒットを放っている鶴岡。ファイターズ追加点のチャンスを迎えています。打球は左中間に上がった。追いついて取りました。結局二塁残塁で終了です。7回の表が終わって5対4。ファイターズこの回無得点です。さあここは守備を変えてくるようです。7回の裏カープラッキーセブンの攻撃になります。この回の先頭バッターはソヨキ。ここまで2安打。投げた。ぐんぐん伸びていく。入った入った。ホームラン。同点ホームラン。左中間スタンドへ突き刺さった。モルケン打ち砕かれました。カープ追いついた。5対5。チームメイトが迎えます。右バッターボックスにはエルドレッド。初球は変化球ストライク。アウトコースへ。初球まずは入れてきました。第2球ボール。カウント1ボール1ストライク。投げた。ボール。これはわずかに低いか。投げた。アウトロー打った。打球は左中間に上がった。センター追っていった。これもヒット。エルドレッド一気に二塁へ。ランナー止まった。エルドレッド2打席連続ヒット。カープ代走を送ります。中東二塁に入りました。ノーアウトランナー二塁となりまして、向井一打勝ち越しの場面を迎えています。さあ次の投球ストレートはボール。第3球を投げた。ストライク。
次は4球目。打った、ボテボテのセカンドゴロ、一塁へアウト、ワンアウトです。さあここが運命の分かれ道。ワンアウトランナー三塁に変わります。今日ヒットを放っている堂林、最低でも外野フライが欲しい局面です。外角低め、ストレート決まってストライク。投げた、ストライク、追い込んでいます。第4球は外します。さあ投球5球目、アウトロー打った、アルボール、投げた、ストレートはボール。さあ7球目、さあ勝ち越しのチャンスにバッター天谷、ここまでヒットは2本、スライダー決まってワンストライク。さあ次の投球ボール、投げた、ストライク、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。次は4球目、ボール外れました。ストレートを使ってきました。次は5球目、直球打った、ここは余裕を持って取りました。モルケン見事に流れを断ち切りました。ファイターズピンチを乗り切りました。攻撃に期待がかかります。岸本降板、今村今日3番手としてマウンドに上がります。ファイターズこの回の攻撃はラストバッターから始まります。代打は新岡、外角低めいっぱい、ストライク、変化球できました。投げた、スライダーボール、カウントワンボールワンストライク。投げた、ストレートはストライク、インコース高め、ストレートでグイグイ押してきます。投げた、低めボール。5球目になります。投げた、絶対痛烈な当たり、二遊間ライナー破った。ファイターズ勝ち越しのチャンスを迎えます。ファイターズ代走投入です。杉谷一塁に入りました。バッターはトップに帰って糸井、今日はまだヒットがありません。さあ次の投球、これは見送ってボール、これはわずかに外れています。投げた、ストライク、膝元厳しい球でした。さあ4球目ボール、平行カウント。さあ5球目、低めボール、ボールカウント3ボール2ストライク。投げた、打ちました、いい当たり、ライナーセンターへ、掴みました。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。バッターは2番小谷の、ここまで1安打。投げた、インハイ際どい球ボール。投げた、真ん中に決まった、ストライク。投げた、アットバントだ、一塁線転がした、アウト。左バッターボックスは3番田中、ここまでヒットは1本。セカンドランナーちらっと見た。さあ次の投球、まっすぐ見送ってストライク。二塁転生、セーブ。第3球は決まった、ストライク、バッター追い込まれました。次が4球目、投げた、外れた、ボール。次が5球目、投げた、見送ってボール。投げた、スライダー、見送ってフォアボール。さあ勝ち越しのチャンスにバッター中田、ここまでヒットがありません。投げた、内角見送ってストライク、もう追い込んでいます。セカンドランナーちらっと見た、投げた、打った、流し打ち、ヒットになります。ボールが転がる、杉谷一気にホームへ。ボールは中継のセカンドへ、田中三塁でストーク。バッターはダイソーで出場の中島、今日初めてのバッターボックス。
サードランナーチラッと見た。投げた。スライダー空振り。バッター追い込まれました。投げた。ボール。これは完全なボール球。さあ4球目打ちました。1、2塁間クリーンヒット、バックホーム、ホームタッチしてアウト。最後はホームで刺されて攻撃を終えました。8回の表が終わって7対5ファイターズ2点勝ち越しです。モルケンマウンドを降りまして、増井今日3人目のピッチャーとして登板です。これからカープの攻撃に入ります。この回のトップバッターは石原。投げた。直球ストライク。第3球を投げた。ボール。投げた。ファール。次は5球目打ったん当たりだ。センター返し。ようボールを掴んでアウト。ワンアウト。バッターは代打前田。第9投げた。ヒット。さあワンアウトからのランナーが出ました。カープ代走を起用します。木村一塁に入りました。打順は1番に帰って赤松。今日はヒットは1本。打ちました。ライナーだ。これもヒットになる。木村二塁でストップ。ワンアウトランナー1塁2塁に変わります。ランナー2人を置いて迎えるバッターは菊池。ここまで1安打。第2球投げた。ストライク。セカンドランナーチラッと見た。外れた。ボール。はっきりしたボール球。第4球を投げた。アウト。さあここで試合の流れを左右するターニングポイント。先ほどホームランを放ったそよぎ。第2球ストライク。カウントノーボールツーストライク。投げた。変化球打ちました。ワンバウンド掴んだ。アウト。これでスリーアウト。増井見事に流れを断ち切りました。ファイターズこのまま流れをものにしたい。気迫が伝わってまいります。今村降板。サファテ最終回2点差でマウンドに上がります。いよいよ最終回を迎えました。先頭バッターは6番ヨウ。さあ次の投球セーフティーバントだ。アウト。バッターは途中から入っているホフパワー。今日初めてのバッターボックス。投げた。ストライク決まった。バッター追い込まれました。第3球を投げた。伸びのあるストレート。空振り三振。サバで3球で仕留めてみせました。空振り。さあ次の投球決まった。ストライク。さあ2ストライクと追い込んだ。第3球は完全に外れた。ボール。投げた。打った。痛烈な当たり。センターへ弾き返した。これはヒットになります。鶴岡二塁を狙う。鶴岡ツーベース。さあこの場面で代打岩立。投げた。決まってストライク。投げた。ボール。インコース低め。カウントワンボールワンストライク。投げた。ボール低め。さあ4球目真ん中決まった。ストライク。5球目になります。投げた。空振り三振。9回の表が終わって7対5ファイターズスコアボードに0が入ります。増井マウンドを降りまして、武田最終回2点差でマウンドに上がります。9回の裏2点を追いかけます。カープの攻撃。バッターボックスは先ほど代走に起用されました中東。ここは何が何でも出塁したいところ。
第2球投げた外角高めボール投げたストライクバッター追い込まれました。第4球を投げた空振り三振バッターは5番向井今日5度目のバッターボックスフォークボールストライク第2球直球空振り追い込まれました。投げたアルボール第4球を投げたボールさあ5球目変化球空振り三振バッターは6番堂林カープ最後のバッターになるのか投げた打ちましたいい当たり打球は左中間に上がったヒットボールがフェンスに当たる堂林一気に二塁へ堂林ツーベースヒット今日ツーベースを打っている天谷第1球外角低めボール第2球投げた高速スライダーボール第3球は打ちましたあっと弾いた取れない今拾ったアウトゲームセットカープ2点差に届かず敗れました。さて本日のヒーローは中田本当に今日は大活躍でした。ご覧いただきましたように7対5カープ2点差で敗れました。勝利投手はモルケン敗戦投手は今村そして西武は武田実況担当は堂前秀夫で松田ズームズームスタジアム広島からお伝えしました。